実況、パワフルゲームチャンネル。はい、皆さんこんにちは。早速今回攻略していくコース見ていきましょう。今回攻略するコースはフローズンバリーのここバナナベースト、こちらのコースにチャレンジしていきたいと思います。ドライバーどうしましょうかね。ナックルにしましょう。でこのバナナブーストというコースなんですけども、チェックポイント通過型のコースになってまして、与えられた時間内に5つのチェックポイントを通過するというコースになっています。でダッシュパネルですね、ブーストパネルを踏んでる間はタイムが止まりますので、できるだけね、パネルを踏んだり、あとは、ドリフト、あとはジャンプのアクションですね、きっちりと決めてブーストがかかった状態をできるだけ長くねキープするっていうのが攻略のポイントになっています。早速始めていきましょう。でここいきなりブーストありますんで、きっちりと踏んで綺麗にね、ここを回っていくっていうのが最初のポイントになります。ここでねうまい具合に軌道に乗ると気持ちよくね走れますからね。でここは障害物がいますんで、障害物をうまくかわしながらきっちりとパネルを踏みましょう。でここもですねドリフトを決めて、きっちりとね、ダッシュパネルを踏むと。でここは外目に行くとですね踏みやすいです。ちょっと今踏めませんでしたけど、外目に行った方が踏みやすいですね、確実に。でここもですね、水中というか船になるんですけど、きっちりと、進路取りをして、踏んでいくと。ここもですねきっちりと全部踏んでいきましょう。さあチェックポイント通過して2周目ですね。でここでブーストがですね回復してますんで、ブーストをねうまく使って、いきたいと思います。1回ぐらい落ちてもね、今見てもらった通りきっちりとブーストを踏んでいけば、なんてことはありませんので、焦らずにですねブーストをしっかり踏んでいくと。で最後のチェックポイントに向かいましょう。ここもきっちりとブーストを踏んでいくと。ブーストを踏んでる間は時間は止まります。でここもですねしっかりと外を回ってブーストを踏む。ここもブーストを踏んでいくということですね。でそうするときっちりと、クリアができます。多少失敗してもですね、中級者ミディアムですと、その後リカバリーがうまく決まればこういった形でねきっちりゴールまでたどり着けますので、コース取りだけきちんとするっていうのが重要だと思います。今回は、バナナブーストを攻略しました。また次回ね、違うコースにチャレンジしていきたいと思います。最後までご覧いただいた方ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。